今回はドラゴンボールで絶望感を与えたキャラトップ10をやっていくぜ。今回はあくまでも絶望感を与えた敵キャラトップ10であり、強さは無関係だぜ。よろしく頼むわ。第10位はラディッツだぜ。ラディッツはサイヤ人編の最初の敵キャラであり、主人公、孫悟空の兄だぜ。この時の悟空の戦闘力は通常時は400程度であり、ラディッツの戦闘力は1000を超える、当時では規格外の怪物だったぜ。悟空一人では当然ながら歯が立たず、ピッコロと二人がかりでようやく戦いになるレベルだったぜ。戦闘力インフレの序章となったキャラだな。戦闘力が導入されたのもこの時からよね。サイヤ人の弱点である尻尾を掴んだりなど、悟空とピッコロはラディッツを追い詰めるがそれでも厳しい状況だったぜ。途中でご飯の攻撃によってラディッツが弱り、そこを悟空が羽交い締めにし、ピッコロが魔漢光殺法で悟空ごとラディッツを貫き、殺したぜ。だが、その後は仲間のサイヤ人が1年後にやってくることが明かされ、地球の仲間たちは狩猟することになるぜ。ラディッツって地味に悟空が最初に死ぬ原因になった相手よね。悟空が死ぬ原因になった人物であり、覚えてる人も多いと思うぜ。だが、ラディッツは地獄行きになったと語られて以降、全く触れられることなく、登場することが全くなくなったぜ。主人公の兄という、他作品なら重要キャラになるようなポジションにもかかわらずこの扱いの悪さはしばしばネタにされてるぜ。しかもラディッツはサイヤ人の中でも落ちこぼれの下級戦士でしかないことが語られ、今後の戦いの絶望感を読者に与える役割も果たしたキャラになったぜ。当初こそ絶望感がすごかったけどラディッツって完全にインフレに置いてかれたわよね。第9位は破壊神ビルスだぜ。ビルスは魔人ブー編の後のボスキャラであり、魔人ブーよりも強い敵として悟空たちの前に立ちはだかったぜ。悟空のスーパーサイヤ人3をもってしても全く手も足も出ないような強敵であり、最終的には悟空はビルスに負けてしまったぜ。魔人ブー編終了時は悟空が作中最強格のキャラだった上に久々のドラゴンボールの続編だったこともあり、かなりの絶望感があったぜ。スーパーサイヤ人3の悟空が瞬殺された時は唖然としたわ。当初こそ絶望感があった破壊神だが、後の話ではビルスはコメディーリリーフな面が多くなったことで、強さこそあるものの威厳はかなりなくなってしまってるぜ。まあ、そんなどこか憎めないキャラクター性がビルスの魅力でもあるんだがな。それにビルスは破壊神の中でも最強格であることが漫画版で示唆されており、未だに悟空が勝てるか怪しい存在だぜ。未だに悟空やベジータが勝てるか怪しいあたり、ビルスは強すぎよね。まあ、ビルスは強いっちゃ強いが怠け者なので神としては相当ダメな部類だぜ。魔人ブーなどビルスが本来対処しないといけない案件をサボってるぜ。一応、ビルスは悟空サイドの味方キャラに落ち着いてるが、神なので過度な干渉はしないようにしてるぜ。その上ビルス本人が面倒くさがりな性格なので表立って悟空を助けることはほぼなく、基本的にサポート要員だぜ。まあ、ビルスが本格的に悟空を助けると味方サイドが強すぎなのでこれは仕方のない措置だな。ビルスは今や悟空たちの罪防止の安全装置みたいな役割になってるわよね。第8位はタオパイパイだぜ。タオパイパイは鶴仙人の弟であり、殺し屋だぜ。悟空を一番最初に任した敵キャラとしても有名だな。亀仙人に迫る強さを持っていた悟空をいとも簡単にあしらい、悟空の心臓をドドンパで貫き、悟空を完全に殺したかと思えたぜ。悟空の胸をドドンパで撃ち抜いて倒したかに思われたが、衣服にしまっていた4星球で命拾いしていたぜ。その後、悟空はカリン島で修行し、タオパイパイにリベンジできたぜ。悟空は今まで敵キャラに負けなしだったから当時の衝撃はすごかったわ。まあ、手榴弾で悟空に不意打ちしようとして失敗して逆に爆発に巻き込まれるという間抜けすぎる最後はややネタにされてるがな。だが、ほとんど敵なしだった悟空を倒した衝撃はすごかったぜ。ただ作者によると、タオパイパイを忘れてたとのことで、作者がタオパイパイの存在をきれいさっぱり忘れていたことはあまりにも有名だぜ。しかもその後はサイボーグ化して復活したが、弟弟子の天津藩に天下一武道会でコテンパンにされるという末路を迎えたぜ。完全にインフレに置いていかれたわね。ちなみにタオパイパイは鶴仙流にもかかわらず武空術を覚えてなかったりするぜ。サイボーグ化して強化されても天津藩に手も足も出ないありさまで、今後タオパイパイは一切登場しなくなり、作者からも忘れ去られたぜ。一応、アニオリでは登場することがあったが、やはり扱いはあまり良くなかったぜ。下で相手を殺したり、柱を使って飛行するなどインパクトのあるシーンが多いので根強い人気があるキャラでもあるぜ。登場期間こそ少ないけどインパクトのあるキャラだったわよね。こんなキャラをきれいさっぱり忘れてた原作者へ。第7位はベジータだぜ。ベジータはサイヤ人編のボスキャラであり、今や悟空の永遠のライバルとなってるキャラだぜ。
悟空は海王星で修行し、力をつけて飛躍的に強くなってたぜ。実際、消耗していたとはいえナッパを瞬殺していたぜ。にもかかわらず悟空は怠慢でベジータを倒すことができなかったぜ。さらにはベジータが大猿になったことで悟空はベジータに圧倒され、クリリン、ゴハン、ヤジロベイが駆けつけなければ間違いなく殺されてたぜ。てかベジータって悟空よりも下のイメージが定着してるけど、実は悟空に怠慢で負けた描写は一度もないのよね。そうだぜ。サイヤ人編は悟空、クリリン、ゴハン、ヤジロベイの4人がかりでやっとベジータを倒したぜ。その後はしばらく悟空と戦うことはなく、魔人ブー編で戦うことになるぜ。この時もベジータは悟空を不意打ちで気絶させており、実質勝ってるぜ。まあ、あの時の悟空は力を隠してたので悟空がスーパーサイヤ人3になってたらベジータが負けてたが、それでもベジータが悟空を倒したことには違いないぜ。悟空がベジータにスーパーサイヤ人3を出さなかったのは消耗が激しくてこの世にいられる時間が短くなるからなのよね。ベジータは悟空に勝つことはあるものの、増援がやってきて結局負けたり、悟空が本気を出さなかったりしてたぜ。そのため、ベジータは悟空を怠慢で倒せたことがなく、悟空に怠慢で勝つことにこだわってるぜ。そして、ドラゴンボールスーパーではやっとベジータは本気の悟空に勝利したぜ。悟空とベジータは少なくともスーパーの時点では同格と言っていいぜ。悟空が強敵を倒す描写が多いので悟空の方が強いと思われがちだがな。ドラゴンボールスーパーではベジータはもう一人の主人公化してるわよね。第6位は魔人ブーだぜ。無印のドラゴンボールのラスボスであり、ラスボスなだけあってデタラメな力を見せたぜ。細胞を一切残さずに粉々にしないと再生して復活する理不尽さ。相手を吸収する能力を持ち、当然ながら素の力も恐ろしく強いぜ。スーパーサイヤ人3クラスのパワーがないと倒すのがほぼ不可能と言っていい怪物だったぜ。劇中では姿を変えるごとに厄介になっていったぜ。魔人ブーはラスボスなだけあって超チートだったわよね。無印の段階だと作中最強格のキャラだったぜ。地球を破壊したり、ベジータ、ダーブラなどの強敵も死に至らしめてるぜ。だが、無印の時点でも悟空、ゴテンクス、アルティメットゴハンがちゃんと本気を出してれば終わっていたため、この順位とさせてもらったぜ。悟空は後進にブーを倒させたいという思いがあり、あえて倒さず、ゴハン、ゴテンクスはナメクしで敗北したぜ。ブーよりも上の順位の敵はブー以上に読者に絶望感を与えていたぜ。言うてもブーも相当な絶望感だったけどね。最終的にブーは悟空の元気玉で倒され、デブのブーはサタンが保護することになり、悟空たちと和解し、仲間になったぜ。ちなみにブーは基本的に不死身かつ他人を治療でき、それでいてバカ強いため、ドラゴンボールスーパーでは出番規制を食らってしまってるぜ。力の大会でも長期睡眠に入ってしまい、参加できなかったぜ。ブーはさっきも言ったが、他人を治療でき、これによって力の大会がぬるゲーになってしまうので仕方ない措置だな。エネルギー無限の17号、18号の時点でも相当だったのにこれにブーが加わるといよいよ第7宇宙の負けるところが想像できないわね。代打で参加したフリーザも戦闘力だけならブーを超えうるぶっ壊れキャラだけど、ブー編の段階だと悟空サイドに強いキャラが相当集まってた上に味方側のナメプのせいで負けてるため、絶望感という点になるとこの順位になると個人的に思ったぜ。今回の順位はあくまでも読者や視聴者に絶望感を与えた敵キャラだからね。第5位はセルだぜ。セルは17号、18号を取り込んだことで完全体となり、完全体の力が予想を超えるほどの強さだったぜ。精神と時の部屋でパワーアップしたベジータ、トランクスをいともたやすく倒したぜ。さらには当時の悟空ですら、セルには勝てないと降参するほどだったぜ。しかもセルは強いだけでなく、ピッコロの細胞も持ってるため、核を破壊しない限り再生し続けるほどの再生力も有してるぜ。とにもかくにも完全体の絶望感が凄まじかったわね。さらにはセルジュニアを生み出し、戦闘力はセルほどではないが、それでもめちゃくちゃ強く、悟空たちを追い詰めていったぜ。セル単体が強い上に数の暴力まで強いることができ、相当な絶望感を読者に与えたぜ。ゴハンがスーパーサイヤ人2に覚醒させてからは逆にゴハンが圧倒したが、セルは自爆を選んだぜ。自爆しても復活したのよね。自爆して悟空と共に死んだと思われたが復活し、ゴハンに迫る力を身につけていたぜ。しかも瞬間移動まで学習してしまい、ゴハン以外倒せる者がいなかったぜ。その上、ゴハンはベジータをかばったことで重傷を負い、絶体絶命になってしまったぜ。致命傷のゴハンが死ねば後がなく、作中屈指の絶望的状況だったと言えるぜ。最終的にゴハンのカメハメハでセルを倒すことに成功したぜ。完全体がアホみたいに強かったわね。第4位はナッパだぜ。ナッパはサイヤ人編の敵であり、いわゆる中ボスだぜ。
だが中ボスと舐めることなかれ、こいつはある意味ではベジータ以上に読者に絶望感を与えたぜ。というのも、ナッパは天津飯、チャオス、ピッコロと、当時の作中屈指の実力者をどんどん殺していったぜ。特に天津飯の腕を拳で打ち砕いて欠損させたシーンは衝撃的であり、多くの読者や視聴者を絶望させたぜ。最終的に天津飯は最後の一撃を放ち、エネルギーの使いすぎで死んだぜ。しかも後ろにベジータが控えてる中でこのありさまだからね。当時の絶望感は半端なかったわ。さらにはチャオズが自爆してナッパと相打ちになったかと思いきや全くダメージを受けてなかったぜ。チャオズは完全に無駄死にであり、クリリンも命まで懸けたのにそやあないと愚痴ってたぜ。これだけ悟空の仲間を立て続けに殺したのはナッパが初めてであり、ナッパ一人で戦士が全滅しかけたぜ。ちなみにこの時のナッパの戦闘力は4000とされており、これを超えてるのは当時は悟空とベジータしかいなかったぜ。てか逆にナッパで4000なのかよってなったわ。そうなんだよな。ナッパは悟空の仲間たちを次々と殺しており、しかも大して消耗してる様子がなかったぜ。明らかに戦闘力4000の強さではなく、よく読者から突っ込まれてるぜ。悟空の仲間たちの瞬間キル数はナッパが未だにトップクラスだぜ。ナッパのキル数を超えるのは地球ごと仲間をぶっ殺したブーやフリーザぐらいだぜ。それゆえにナッパは登場期間が短いもののインパクトの強いキャラになってるぜ。まあ、未来トランクスの世界を含めると17号、18号がキル数を上回ってるかもだけど、少なくとも本編時間軸だとナッパはトップクラスに悟空の仲間を殺してるわよね。悟空の到着が遅れてしまったせいで仲間が3人も死に、さらにはピッコロが死んでしまったせいで神様も死に、ドラゴンボールが消失する事態にまでなっていたぜ。悟空の戦闘力はこの段階ではわからなかったため、悟空でもナッパに勝てないのでは？と読者を絶望させていたぜ。まあ、結果は悟空が圧倒したが、それでも悟空の手札を出させており、やはりナッパは最後まで強キャラだったぜ。悟空が来ればなんとかなるって思うじゃん。でも実際はそんなこと言えないほど被害が拡大しててやばかったわね。最終的にナッパは悟空に倒され、ベジータに処刑されて死亡したぜ。以降は全く出ることがなくなってしまったぜ。とはいえ、ナッパの暴れっぷりのインパクトは凄まじく、未だに語り草になってるぜ。ベジータに処刑されたのが哀れね。第3位はブロリーだぜ。劇場版アニメ、燃え尽きろ、熱戦烈戦超激戦、危険な二人、スーパー戦士は眠れない。スーパー戦士撃破、勝つのは俺だのラスボスだぜ。旧アニメの劇場版で3作品もラスボスを務めた異例の映画オリジナルキャラだぜ。また、ドラゴンボールスーパーでも映画のブロリー、スーパーヒーローでも登場しており、ブロリーでもラスボスを務めてるぜ。ってことは4作品の映画でラスボスを務めてるってこと？そういうことだな。旧作の3作品はパラレルであり、本編とつながりはないんだが、スーパーの映画は本編時間軸であり、正式に本編キャラとなったぜ。ちなみに旧作映画3作では脚本は原作者は関わってないが、キャラデザは原作者が担当してるぜ。ちなみに原作者はブロリーの存在をすっかり忘れていたぜ。だが、後にブロリーを見返したところ、ブロリーを気に入ったようで本編に採用することに決めたようだな。こんなインパクトのあるキャラなのに忘れてたのかよ。旧作の段階で3作の映画でラスボスを務めただけあり、その強さはデタラメだぜ。ブロリーは伝説のスーパーサイヤ人という特殊形態になることができるんだが、これがアホみたいに強いぜ。ベジータを岩盤にしたり、彼をヘタレにするほどの強さを持つぜ。悟空の仲間たちをことごとく倒し、強者との戦いを望む悟空ですら、手加減しろと文句を言うレベルの強さだぜ。絶望感もすごいけどシュールな笑いも相応に多いわよね。ブロリー映画3部作ではいずれもブロリーは怠慢で倒せてないぜ。燃え尽きろ、熱戦烈戦超激戦ではご飯、トランクス、ピッコロ、そしてベジータのパワーを受け取った悟空が倒したぜ。危険な二人、超戦士は眠れないではご飯、ごてん、悟空のカメハメハで倒されたぜ。スーパー戦士撃破、勝つのは俺だではバイオブロリーとなったが、ごてんとトランクスによって倒されてるぜ。という風にちゃんと1対1で勝ててないぜ。一作目は一応悟空が怠慢で倒したけど、仲間の力ありきだから怠慢での勝利とは言いにくいわね。スーパーのブロリーでも伝説のスーパーサイヤ人になることができ、てかさらに強さが盛られ、破壊神クラスの力があることが明かされたぜ。悟空とベジータが合体してゴジータとなって戦うことでようやく互角になったぜ。結局勝負はチライがドラゴンボールを使ったことで中断されたが、ブロリーはまだまだ発展途上であることが描かれてるぜ。この戦いを経て、ブロリーは悟空の実質的な仲間となったぜ。過去の人たちにブロリーは悟空の仲間になるって言っても誰も信じてくれなそう。いずれもブロリーはイカれた強さを見せており、映画オリジナルキャラでこれだけ視聴者に絶望感を与えたのはブロリーぐらいだぜ。
てか制作陣もブロリーより強いキャラがなかなか思いつかなくて3作品もラスボスにしたらしく、苦肉の策だったらしいな。ブロリーのインパクトはものすごいわね。第2位はピッコロ大魔王だぜ。ピッコロ大魔王編のラスボスであり、悟空の仲間を全滅寸前まで追い詰めた強敵だぜ。どうやら、原作者はピッコロ大魔王編を最終章にする予定だったらしく、最終章を想定していただけあって、相当シリアスな話だったぜ。まず、悟空の親友であるクリリンがピッコロ大魔王の配下に殺されたぜ。さらには悟空を倒したことがある天津藩、無天老師ですら手も足も出なかったぜ。無天老師は大魔王を封印しようとして失敗して死亡し、チャオズは大魔王に殺されたぜ。どんどん仲間が倒されていったわよね。また、ピッコロ大魔王はドラゴンボールも破壊してしまい、これのせいで殺された仲間が生き返れない状態になってしまったぜ。しかも悟空もピッコロ大魔王に完全敗北し、マジで絶体絶命だったぜ。少年期の悟空の話の中でも一番危険な戦いであり、マジで最終決戦感があったぜ。少年編はなんだかんだでコミカルな終わり方が多かったが、このピッコロ大魔王編から地球規模の戦いになり、シリアス路線になったぜ。結局人気すぎてピッコロ大魔王編で終われず、サイヤ人編、ナメック星編、セル編、ブー編と続いていったのね。ピッコロ大魔王による世界征服があと一歩のところまで来ており、仲間もバタバタ死んだり倒されたぜ。ドラゴンボールまでも消えてしまい読者や視聴者たちを恐怖のどん底まで叩き落としたぜ。親友のクリリン、恩師の無天老師が殺されたことであの悟空が本気で殺意を向けた敵でもあるぜ。ピッコロ大魔王編は他の長編と比べても怖いシーンがめちゃくちゃ多いため、未だにピッコロ大魔王編が一番怖いと答える人が多いぐらいだぜ。確かに絶望感だけならピッコロ大魔王は作中トップクラスに与えてるわね。最終的には悟空がピッコロ大魔王を殺し、リベンジして勝利したぜ。その後、ピッコロ大魔王は自身の分身、ピッコロの二代目を産み落とし、真のラスボスとして立ちはだかるが、なんだかんだで今では悟空たちの仲間になったぜ。悟空が本気で相手を殺した数少ないシーンであり、ピッコロ大魔王編の絶望的展開が伺えるぜ。消えたドラゴンボールも神様によって復活し、死んだ仲間は生き返ったが、今見返すとマジでこの話は絶望的な状況だったぜ。少年編完結編にふさわしい話と言えるわね。第1位はフリーザだぜ。ドラゴンボールで最も絶望感を与えたキャラと言っても過言ではないぜ。やはり有名なのが戦闘力53万だな。これはフリーザの第1形態による自己申告であり、最終形態はもっと強いことを意味していたぜ。てかフリーザが自己申告した段階だと戦闘力10万で相当な強キャラであり、第1形態の時点でそれを上回っており、本作のインフレぶりを象徴するシーンでもあるぜ。戦闘力53万はパロネタでも使われるレベルで有名よね。第2形態では戦闘力100万以上とされ、クリリン、ベジータ、ご飯も全く相手にならなかったぜ。ピッコロが第2形態を上回るも第3形態になった瞬間再び圧倒されてしまうぜ。第3形態は不気味な姿になってることもあり、余計に恐怖感を煽るようになってたぜ。やがて最終形態になったぜ。最終形態になって早々デンデを殺し、これで回復ができなくなってしまったぜ。形態を変えるごとにどんどん絶望感を与えるのがやばいわ。その後にベジータを殺害したぜ。その後に悟空と戦うが、悟空はフルパワーの10倍海王拳を使ったのにフリーザは半分の力も出していなかったぜ。悟空は無理して20倍海王拳を使ったが、フリーザは痛かったという程度しかダメージを受けてなかったぜ。この海王拳がフリーザに全く通用しないくだりは作中トップクラスの絶望感であり、今でも語り草になってるほどだぜ。まだ10倍海王拳があると思った矢先にこれだからマジで絶望したわ。その後は仲間の力も借りて元気玉をぶつけたが、それでもまだ生きており、クリリンまで殺してしまったぜ。しかもクリリンは一度ドラゴンボールで生き返ってるため、二度と生き返れないことも絶望に拍車をかけたぜ。だが、フリーザがクリリンを殺したせいで悟空はスーパーサイヤ人に覚醒させ、フリーザは追い詰められるぜ。ちなみに最終形態のフリーザの戦闘力は1億2000万とされ、インフレしすぎててネタにされてるぜ。スーパーサイヤ人の悟空で1億5000万らしいわね。スーパーサイヤ人になったことで力関係が逆転したが、フリーザは宇宙空間でも生きていけるため、ナメック星を破壊するという暴挙に出たぜ。ナメック星が破壊されるまでに悟空がフリーザを倒さなければならないというハラハラ感も演出しており、フリーザは読者に最後まで絶望感を与え続けたぜ。最終的に悟空が勝利したもののナメック星が爆発したため、悟空も死んだと思われたぜ。まあ、生きてたんですけどね。悟空は義乳のポットでナメック星を脱出しており、生きていたぜ。
また、クリリンを含めた仲間たちもドラゴンボールで生き返ったぜ。という風に、フリーザは悟空や読者、視聴者にトップクラスの絶望感を与え続け、宇宙最強、悪の帝王にふさわしい活躍ぶりを見せたぜ。それゆえにドラゴンボール最大の悪役は後のラスボスであるセル、ブーを差し置いてフリーザが挙げられることが非常に多いぜ。フリーザがラスボスを務めたナメック星編の人気も凄まじかったみたいだしね。その後はサイボーグ化して復活し、地球を攻め込むが未来トランクスにあっけなく殺され、フリーザ軍は全滅したぜ。だが、その後のスーパーでは復活し、活躍の機会が与えられてるぜ。悪役の中でも破格の扱いを受けてるわね。まとめるとドラゴンボールは絶望感を与えた強敵が多く登場したぜ。中でもフリーザ、ピッコロ大魔王はやはり頭一つ抜けており、絶望感という一点に関してはダントツと言えると思うぜ。そうね。ということでこれでドラゴンボールで絶望感を与えた敵トップ10の解説、考察を終わるぜ。チャンネル登録、指摘やコメント、X のフォローもよろしくね。それでは皆さん、ご視聴ありがとうございました。